あのお勉強面になるんですけど、うん、ちょっと私美術の関連のお勉強を学校でしてたんですけども、うん、それとは別で、うん、哲学をお勉強してました。大好き、哲学。哲学大好き、はい、哲学大好きです。武田塾チャンネル。大学受験の歩き方、今回なんと山上先生に宮田さんが出演していただくことになりました。はい、はい、よろしくお願いします、はい、ね、で、せっかく出ていただいたのに山上先生と同じく真面目な話をしても多分大して周りは求めてないかなと思うので、受験に受かって大学に入るとこんな楽しいことが待ってるぞという話を、うん、主に宮田さんメインで、ね、ぜひ細かく話を聞いていきたいと思いますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということでバンド活動でだいぶテンションが高かった宮田先生ですけれども、はい、哲学やってたんですか？はい、そうですね、うん、まあ、あのなぜその、まあ、なんですか、あの人はなんか、まあ、生きてるのかみたいな、まあ、なんかそういうことを追っていくのがすごく好きで、芸術肌なんでやっぱその辺も好きな感じですね、はい、そうですね、うんうんうん、だからその愛とは何かみたいな、はい、そういうのを、でその愛 の, なんかその成り立ちとか、ほんほん、そういうの勉強してました。あとはその、まあ、人が、まあ、あの死んだらどこに行くか、でどうなってるかみたいなのも哲学 の,、うんうん、あの勉強の範囲に含まれているので、はい、結構興味ある方楽しいと思います。なるほど、哲学か。ちなみにうちはあれですよ、父親が哲学卒論カントの思想について書いてました。あ、カントさんに書いたんですね、うん、難しいよなあれって。自分は個人的にはプラトンとかめっちゃ好きで、うん、読んでたりしてましたけど、うん、なるほどなるほど。まあでもあの本面白いですよね、はい、読むと、うんうんうん、読むっていうか、なんていうのか、その探っていく、この深入りしていくほど、うんうん、あーっていう感じで面白い、まあ、世の中にはいろいろなことを考えてる人がいるっていうのがすごいね。そうなんです、そうなんです、ね、なるほど。ちなみになんか哲学者の中でとか思想としてここにこういうのにハマったみたいなのあったりします？どっちかっていうと、ハマった、その教えてくれる先生が好きでした、うん、はい、うん、ああ、哲学の授業かな、ね、そうです、大学の、はい、ほんほんほん、某 B 先生って言うんですけど、ほんほん、 B 先生がもうこれがまたかっこよくって大好きでした。ほんほん、なるほどはい、でもその人の授業でめちゃめちゃ勉強したみたいな。そうですね、うんうんうん、あの深く深く考えてました、いろんなこと、うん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 、なるほど。その大学の授業以外でもなんか普段自分で趣味で読んでたりするものがあったんですか？そう、あ、そうですね、うちの兄が大好きなんで兄もまた哲学が大好きなんです、はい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 、それでそうですね、読んでました、読んでたっていうか、あの英語の文献だったりするので、うんうん、あのまあ、兄に教えてもらいながらうんうん、うん、一緒に読んでたりしてました。なるほどいや、それなんかちなみに今もそれはやってたりするんですか？なんか趣味、暇あったらそういった文献読んでみたりとか。いや、もう今全然その時間が取れたら読みたいんですけど、うんうん、もうね、川崎校たくさんね、困ってる生徒がいるのでなるほどそう、あまり時間取れないです。ちなみに哲学で勉強したことはなんかこの塾の先生やってる指導で役に立ってたりします？そうですね、今のところまだちょっと役に立ってないかもしれないですなんていうかその、はい、あのどっちかというとあのまだみんな宿題をやってこないっていう子が多かったりするので。なるほど、まあ、哲学行ってる場合じゃないね行ってる場合じゃないそれよりもあの英単語やってこいって話なんですね。そうです、はい、なるほどなるほど。単語はなぜ覚えるんだろうかって哲学してる場合にやりやってましたもんねそうなんです、そうなんです、はい、はい、なるほどね、わ、はい、かりました、ありがとうございます。はい、で多分次のこれが結構皆さん気になると思うんですけど、アイドルの追っかけってところです、ね、ギャーこれ話していいんですか？全然全然、はい、大丈夫ですので、じゃあ引き続き、はい、よろしくお願いします。武田塾、はい、新サイトオープンしちゃいました。新サイト、そう、大学受験のさ対策動画あるじゃん、はい、大学別の対策動画、はい、あれをこう見やすくまとめたサイトができまして、ここはですね、参考書だけで大学合格 .com っていうサイトがありまして、すごい、もうそれ見れば全大学の対策がもう分かるってことですか？分かる、それこちらなんですよ。おお、そこですね。そう、うん、どこだ、あそこか、はい、でさらにね、はい、あの勉強方法とかいろいろ書いてるサイト、うん、昔からやるやつあるじゃないですか、はい、逆転語学 .com、 あ、それだそれ、逆転語学 .com、 はい、はい、それもこちらから、はい、おー、すごいですか、おー、はい、
ぜひね、この竹田駅チャンネル以外のね、サイトもぜひ、うん、利用してもらえればと思いますので、うん、お願いします。竹田駅チャンネル、1万人突破しました、はい、1万人突破した、はい、1万人、はい、ミリオン、あ、違うわ、ミリオンじゃない、はい、1万人、はい、はい、これからもね、ぜひ皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。